こんにちは、斉藤武宏です。動画をご覧いただきありがとうございます。第3回目ですね。それ斉藤に聞いてみたらということで、質問コーナーとしてですね、Facebook のオンラインサロンに参加されている方からの質問に、お答えしていく動画になります。はい、では早速ですね、質問にお答えしていこうと思います。今日はですね、お一人様です。S さんですね、の質問に答えていくんですけども、質問がですね、2つ来ています。で、まず最初の質問ですね、斉藤先生、質問です。優先の動画の大回りで両手を大きく開いて、ストックのグリップの高さが肩と同じぐらい、手をこうですね、こうやって滑っている時に、広く高くするメリットは何ですかと。小回りも広く高い感じがしたのですが、ということで、僕が滑っている動画ですね、技術戦の大会でこう滑っている、大回りの動画と、あとは他の滑りでも小回りでもこう、まあ、割とこう手を広げて滑っているんですけど、まあ、僕以外でも技術戦で割とそうですね、手を広げて滑っている方っていうのは多いと思います。で、まあ、多分ワールドカップとか普通の競技のやつですね、滑りでもそうやって滑る人もいますし、まあ、競技だと割と、まあ、ボールもあるので、こうあんまりこう上げすぎたりっていうのはないかもしれないんですけど、あの高速になればなるほど、あとは動きが速くなればなるほど、自分の体のこう軸ってこうすごい倒れるんですね。その中で手がこうやってブラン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 動きすぎちゃうと、多分バランスが取りにくいんじゃないかなと、はい、でやっぱり手広げておいて、で手のこの間、こっち行きましょう。こうやって広げているとしますよね。でこの広げた間でこの傾きをこうやって、あ、いかなかったはい、こうやって傾きを調整していく。そうすると手ってあんまり動かさなくていいんですよね、はい、ずっと広げたままで、そこの中でこうやって体がこうやって傾いていくという感じですね、はい。まあ、実際腕もこうやって一緒にある程度動いちゃうんですけど、でこれが手が狭くなればなるほど、バランス自体もやっぱ取りにくくなりますし、あの手がこう狭まっていることによって、自分のこの体の動き、腰から下の、胸から下ですね、胸から下の体の動きっていうのも小さくなりがちになってしまうので、そういったところで腕は割とちょっと広げて滑っています、はい。でそのこれスラックラインやって思ったんですけど、スラックライン、あの僕までやり始めたばっかりなんで詳しくわからないんですけど、バランス取るときに腕のバランスっていうのがすごく大事みたいなんですよね、はい。で、あの綱渡りとかすごい高いところでやってる方って、こんな長い棒を持ってこう渡ってたりするじゃないですか。あれも多分そういう、まあ、手のバランスってすごく大事だっていうのもあると思うんですけど、そのスラックラインやった時に手をこう上に上げてバランスをこう取っていくっていうのが、まあ、基本らしいんですよ、はい。で最初僕もこう下げ目だったりとか、まあ、広げてもこう自分の肩と同じぐらいの高さだったんですけど、それが上にやるとバランス取りやすいですよと。最初も慣れなかったんですけど、実際こうやっていくと結構慣れてきたんですね。で多分まあこれが、体をこう対角線でこう使うっていう、それによってこう軸が強くなってバランスが取りやすくなるんじゃないかなっていうのは、ちょっとまあ体感して、あ、こういう感覚でバランスを取るのが取りやすいんじゃないかなっていうのを分かったっていうのがあったので、まあ、それが本当に皆さんそういう感じで乗っているのかとか、体のメカニズムとしてそれが正しいかどうかっていうのはちょっとまだ不明点ではあるんですけど、そのスラックラインに関しては、はい。ただ、まあ、スキーに関してはやっぱり腕のバランスっていうのももちろん大事ですし、これが狭まってしまうと体の動きっていうのが小さくなりやすい、大きく出すのがちょっと難しくなってしまう。で速い動きに対応しようと思った時には、腕をこう広げておいてバランスを取った方が、体の動きっていうのも大きく速く動かしやすいっていうので、こう手を広げているっていう感じですね。なので、まあ、逆にそのあんまりこうスピードが出ないところ、例えば緩斜面とかで楽にタラーっと滑っている時に、わざわざこうやって手を広げている必要っていうのはもちろんないので、まあ、そのスピードだったり、この大きさとか、自分のこう傾く、動きに合わせて、その腕のバランスっていうのは取っていただいていいのかなと思います、はい。では次ですね、はい、
キーが回るメカニズム、スキーの板がどのような状態になるからターンが切り替わり回っていくのか、一度解説願えませんかと。スキーの板の状態がこうなるから左右が切り替わり谷回りから山回りへ、でスキーの板の状態がそうなるためには…とで、やっとここから何のためのスクワットか回旋か傾きか腰の高さかに入っていけると思います、よろしくお願いしますということですね。この S さんはですね、僕の、今というかですね、最近までやってたオンラインスクールのサマーのですね1回目の、にご参加されていた方なので、今までこうオンラインでこう解説してきている、まあ、オンラインスクールですね、解説してきたその流れというのを全部こうあの動画で見ているので、その今出てきた回旋、スクワットですね、スクワットの動き、屈伸なんですけど、で回旋と傾きと腰の高さというこの4タイプの動きっていうのを、滑りにつなげていくっていうのを、一応やっているんですね。で、これがさらにこうもっと詳しくどういうふうにつながっていくのかっていうのを知りたいっていうことなんですけど、これ今ここで言ってしまうとオンラインスクールに参加される方のメリットがなくなってしまうっていうのもありますし、全部ここで説明してしまうっていうのは結構時間がかかってしまうので、これはですね、オンラインスクールのフォールの方、次の方ですねから、入るときにちょっと詳しく説明していこうと思います、はい。で、それだとちょっとあれなんで、一つだけですね、屈伸の動き、スクワットですね、基本中の基本なんですけど、屈伸のスクワットの動きについて、ちょっとお話ししてみようかなと思うんですけど、なんでこのスクワットをするのか、屈伸をするのかっていうのは、スキーってですね、基本的にはこうやってスキーに対してまっすぐこう乗るっていうのがすごく大事なんですね。で、一番最初ってまずこうハの字を作るのをこう覚えさせられるじゃないですか。こうやって、開いて入って前閉じたまま後ろ開いてみたいな感じで、こうやって横に出すっていうのを覚えさせられるわけですよね。これって力の方向ってどうなってるのかっていうと、足を横方向にこう出してますよね、こっち、はい。で、あとは慣れない方だとこう出した後にこのハの字棒弦の形を、保つために力がこういう風にこう内々にですね、こうやって力が入ってこう保ったりっていう、その横方向、スキーに対して横方向の力を加えて滑るっていうのを癖がついてしまう方っていうのが結構多いんですよね。でそれを最初にやってしまうからそうやって癖がついちゃうんですけど、でこれも感覚が抜けずにこうレベルアップをしていってしまうと、中級以上ですね、に上がっていった時にほとんどこの横方向の力っていうのは必要がなくなってくるので、それが邪魔になってしまうと、はい。なので基本としてはスキーに対してまっすぐ乗るって、まっすぐに乗るっていうのを、もう一回ちょっと確認していきましょうと、はい。でスキーターンしていく中でもスキーに対して横方向に力が働いてるわけでもないです、外に働いてるわけでもないですし、こうやってエッジですね、雪面用にこうグッとスキーを抑え込むような力の使い方っていうのもほとんどしないですね。多少はすると思いますけど、競技とかだったらバーン状況もあるんで、アイスバーンですっごいカリッカリのところだったら多少はこう角をちょっと強めてこう乗っていくっていう部分はあると思うんですけど、ただあまりこうやってグッと角を立ちすぎたりとか、あとはそうですね、小回りとかですかね、競技じゃなくて普通の小回りをしてこうスキーをずらしていくときに、横にこう自分の軸から横にスキーを出す動きが大きすぎてしまうと、なかなかこう綺麗な小回りに行き、ができなくなってしまうっていうのがあるので、基本のベースとしてまずはスキーに対して真ん中にこう真ん中に乗って、あとはこう縦方向ですね、こういう横じゃなくて真下にスキーのこう角が立って軸がこう倒れているのであれば、その下の方向にこうやって使えるように、乗れるようになっていきましょうっていう練習のための屈伸っていう感じですね、
はい、なの でそれを、まあまあ、オンラインスクールではインラインスケートでやってきたんですけど、今度ですね、オンラインスクールのフォールの方では、その動きプラスして、トレーナーについてもらってメニューをですねしっかり、作って、家でもできるようなトレーニングっていうのをちょっと、組んでもらってます。なので、まあ、冬になる前に家でできるようなトレーニングですね、室内で例えば、まあ、単純にスクワットの動きっていうのもいいですし、あとは、まあ、ちょっと前話したんですけど、こう寝てる状態で足をこうやって動かす、はい、まあ単純にこうやって押すだけなんですけど、これを例えばゴムチューブみたいなのをこう、引っ張って足をこう伸ばしてまっすぐ曲げていく、でまっすぐ伸ばす、でこの時に膝がこう内側に入ったりとか外に開いたりとかしないようにっていうんですね、そういう動きっていうのを、日頃からちょっとこう丁寧にやって体にその動きを覚えさせるっていうのをやっておくと、実際に雪上に上がって滑った時にそれが体に染みついているので、そういう動きがしやすくなるっていう、はい、っていう感じですね。そういう風に、オンラインスクールの方ですね、次の9月から始まるオンラインスクールに関してはそういう風に、また屈伸以外ですね、回旋、あとは傾き、あとは腰の高さを変えないように滑るっていうところをですね合わせてやっていきたいと思いますので、ぜひまあ興味ある方はオンラインスクールぜひ参加してみてください。はい、で、Aさん、フォールもですね参加されていますので、ぜひそちらの方で、詳しく説明していきますので、そちらで、お待ちください。はい、ということでいかがでしたでしょうか。第3回目ですね、斉藤に聞いてみたらということで今回、質問に答えてきたんですけども、また随時ですね、質問いただければ、コメントの方ですね、させていただきたいと思っておりますので、ぜひオンラインスクールですね参加していただいて、そちらの方から質問をしていただければなと思います。はい、で、オンラインスクールですね、Facebook のグループでやっていますので、そちらのリンクですね、こちらの動画の下の方に貼ってますので、ぜひ参加してみてください。はい、ということで、最後までご覧いただきありがとうございました。